々にまともになんかやったような。そうね。ケイ君ボケてくんだろうなって思いながらこうやってたら意外と普通に久々たまにはやろうかなって。一回だって俺こっち見てやんないようにしようとしたけど、たまにやってここでもう1コンマぐらいで久々に挨拶が決まったというところで、今日使う道具はこちらでございます。ポップコーン。イエーイ。このポップコーンね、熱いところに入れてポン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 って鍋でなるの。今日はお鍋にアルミホイルを巻いちゃって、そこに油を入れます、そして強火で加熱します。加熱して熱々になった鍋の底にこれをそのまま入れ込んでやると、そしてこの開封されてないこの中のポップコーンはね、出る隙間がないわけですよ。これをそのまま中に入れてこう油熱すると、そうするとパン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 って弾けてこうパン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 ってなっていくわけ。ああ、なるほどね。っていうのを見たい。やろう、行こう。シシうちでアルミあったっけ？でもうちでアルミあったっけ？アルミあったっけ？ここになきゃなるわ。あれ何に使ったんだ。靴下のやつで使っちゃったんだ。口で使ったひび玉。せや。うわー、ボツでこの企画今回ということでこれがオチで、これだ。すごいよね、これ出したら。これで出したらほんとすごくない？なしでお蔵入り避けすぎだろ。ダッシュ買ってきちゃうか、俺もこのバイブスで。このバイブスでいける？バイブスいける。ちんたんやめてよ。ちんたんやめてよ。ちんたん楽しいね。ちんたんやめて。ちんたんやめて。買ってくるわ。シシということで買ってやりました。これをシシちょっとテンション下がるのこれをね、流しきてよくもうゼロ距離これゼロ距離だ。もう俺の油がちょっとここについちゃうもん。今ブリュってなってるもん今これ。すごいもん今これ俺のカメラ。くまったこのまま直接入れても燃えないようにということでここに入れてますね。嫌ですね。じゃあまずここに油敷いていきましょう。ちんたんすごい。そんなに入れんの？今ね、開けないとね、お母さんに怒られるからね。そうね、今この動画を見ているユキ先に謝っとこう。すまんということで湯気が出てきてちょっと焦ってますので、これを入れていきたいと思います。いきます。運命の瞬間でございます。ここから火がバッてくるかもしれない。怖い。正直これは怖いけど俺はやるさあ、中のポップコーンははじけて僕たちに夢を見させてくれるのでしょうか。油が出てきてますけども熱が通り始めたのではないでしょうか。シシジュージュー言い出しておりますけどもちょっと怖いな。汗すごいのなんかパッケージもちょっとなんか作れてるような。ほんとね。おっとあれ中でもしかしてほらポップコーンテオくん見える？できてますこれ。ほらできてる。夢のよ。この勢いでタタタタタタンって言ってくれたら、この勢いでだんだん速くなってきてるんで、このパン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 ってやって夢のこの絵ができるんです。それがサムネです。すごいよ、すごい。ちょっとずつこの辺がね、まだね。こっち反対側カメラが怖いもん。出てきた。ちょっと待って待って、出てきた。漏れた？ポップコーン漏れてる。ビニールが溶けて破れてますね。下からちょっと熱っ。何？びっくりするよ。熱っ。出てきてる。夢のだ。やばい、すごいポンプしてる。すごいポンプしてる。すごい。すっげえ出来上がってる。待って。めっちゃポンプしてきてる。
なんやねん。最後まで見てくれてありがとう。俺の描いてたような感じにポップはしてくれなかったな。やっぱり油と火を使うのは怖いね。これを見てるお母さんに言います。ごめんなさい。明日のスカイピースはお茶をお風呂の中に入って飲み干す。今回はテオくんが頑張りました。それではお楽しみに。ピース。